輝け未来。県内唯一の五ヶ瀬中等教育学校スキー部、オフシーズンはグラススキーで技術を磨きます。グラススキーでもある程度体の使い方とかそういうのが分かってるからか、やっぱりここグラススキーをし始めて数年は冬の練習がスムーズに入っていってるなというのは感じます。夏にグラススキーの世界選手権があり3人が出場、10月に行われた日本選手権でも好成績を残しました。世界のトップ選手はやっぱみんな体も大きいし、スキーとかグラススキーに対する姿勢っていうのがやっぱりすごいなって思いました。 0.1 秒でも早く滑り切って勝てる人に勝つっていうのを目標にしています。冬のスキーシーズンに向けてここから未来に羽ばたきます。約束にまっすぐ県民共済。